久しぶり話し選んできました。これ Wi-Fi で飛ばせるやつなのかな。違うんだ。まだ五郎ちゃんしてる。新商品コミックフナッシー10周年か。ランチョンマットまだある。体組成計と電子ケトルは注文販売。山口先輩のなんかこれ気持ちよさそうだよね。これだこれだ。60センチだっけ。そうだね。このタオルも気持ちよさそうなんだよね。何？再入荷？うん。何のこう、こんなに。面白いな。うーん、ナントリーマーミーの小入り。うん。おぉ。船口先輩やりたよ。こんなよく座るんだ。座ってる形かわいいね。でも後ろなくてもこんなしっかり座ってる。